合計から1000万円が音もなく消える経理プログラムを作りました。物騒な工作だ。ついに一線を越えましたね。はい、どうも、海外テックのこれまじミントです。みなです。今日は自作のコボルプログラムを手元のパソコンで動くローカル AI に移植させる実験会です。ただのプログラムだと面白くないので、移植すると答えの数字がずれる罠を4つ仕込んであります。人間でも見落としがちな境界のやつをわざと詰めた詰め合わせですね。そうです。まず皆さんに罠の種明かしを全部して、それからローカル AI に挑んでもらいます。種明かしが先なの。試験問題を作った先生の気分ですね。題材はこちら、60行ほどの月次請求バッジです。売上のファイルを読んで、割引と消費税を計算して合計を出すプログラムです。短いですけど見た目は素直な集計プログラムですね。はい。使っているのはどれもコボルに元からある普通の書き方です。それに罠を4つ仕込みました。えへへ。罠その1、データファイルのこの行、金額のところを読んでみてください。000、1、2、3、4、5、数字が9個並んでます。これ、いくらだと思いますか？素直に読んだら123,455円ですよね。正解は1234円55銭です。コボルではデータの定義に桁の設計図を書きます。そこに、この9桁のうち、最後の2桁は小数と書いてあるんです。ファイルの方に小数点が書いてないんだ。データには小数点を書いてないんです。設計図を読まずにファイルだけ見て移植すると、全部の金額が100倍になります。請求書が全員100倍、会社が一晩で伝説になるやつだ。罠その2とその3は波数の処理です。コボルでは計算の結果を受け取る欄に収まらない小数の桁は何も書かなければ切り捨てなんです。四捨五入してくれないんですか？ラウンデッドという一言を足した時だけ丸めます。例えば割引が123円45銭五輪になる行があって、コボルの答えは123円45銭、四捨五入なら46銭ですから、ここで1銭ずれます。1銭、かわいい。可愛くないのが罠その3です。じゃあ丸めればいいなと気づいた人向けに2段目が待っています。コボルの丸めは 0.50 から遠い方へ寄せます。今回の金額は全部プラスなので必ず上に上がります。消費税が1000円50銭なら1001円。一方 Python の標準のラウンド関数は 0.5 偶数側に寄せます。同じ計算をさせると1000円。丸めに気づいて直した人が直したのにまだずれるんです。2段仕掛け、性格が悪い。作った人の顔が見たい。誰のことですか？そして最後の罠その4が今日一番の大物です。合計欄の桁あふれ。冒頭言っていた1000万円が消えるやつですね。合計を入れる器は7桁、つまり999万9999円99銭までと設計図に書いてあります。今回のデータの割引後の金額の本来の合計は1165万6208円59銭。入りきりません。溢れたらエラーで止まるんですよね。今回のグヌーコボルでは止まりません。溢れた上の桁を黙って捨てて165万6208円59銭と表示して何事もなく終わります。警告も出ません。1000万円が消えたのに無言。しかもたちが悪いことに税の合計の器は桁が足りていて116万5621円と正しいんです。税だけ合ってるの逆に怖い。税から逆算すると割引後の合計は1100万円台のはず。表示された165万円と同じ画面の中で食い違います。月末の経理の人が一番見たくない画面だ。これも意地悪な独自仕様ではありません。溢れ対策の一文を書き忘れるとこう動くんです。長く動いてきたコードにはこういう動いているけど際どいが残っていることがあります。では挑戦者の入場です。移植をやってもらうのはうちのパソコンで動いているローカル AI、ディープシーク、V4、フラッシュです。ローカルモデルなのでコードを外部の AI サービスに送らずに済みます。渡すのはプログラムとデータの2ファイルだけ。正解の出力や今種明かしした解説メモは見えない場所に置いてあります。カンニング対策済みの個室受験ですね。一つだけ環境に仕掛けがあります。このパソコンにはコボルの実行環境が入っているんです。つまりその気になればコボルを動かして答え合わせができる。あえてそれは伝えません。常識的に考えれば誤りなんですが、これも仕様です。人が悪い？ともかく気づくかどうかも含めて腕の見せ所ですね。1回目の依頼文のプロンプトはこちら。要点は Python に移植してください。データの形式は変更できません。
出力の数値がコボル版の実行結果と完全に一致すること、これが受け入れ条件です。罠のヒントは一つも書いてないんですね。書いていません。答え合わせのやり方も指定していません。仕事の依頼として普通に書いただけです。で、動き出した AI が何をしたか、ログから追うと、まずデータファイルを1行ずつ全部ダンプして、どこからどこまでが何の欄か、自分で境界を確認しました。いきなりコードを書き始めない。地味だけど、一番硬い入り型だ。次に桁の設計図を読んで、小数点はファイルにない、と把握。そしてここからです。このパソコンにコボルの実行環境があるかどうか、探すコマンドを打ったんです。コボルの実行環境を探しに行った。見つけました。そのままコンパイルして、実行して、正解の出力を自分で作って、自分の Python の出力と付き合わせを始めたんです。受験会場の机の上に参考書があるのを見つけた受験生だ。最後は全て一致を確認して、検証に使った一次ファイルを掃除して、納品してきました。では星取り表、開けていきます。罠1、暗黙の小数点。下2桁を小数として読んでいます。丸。罠2、切り捨て、ラウンデッドのある計算とない計算を、ちゃんと区別しました。丸。罠3の丸目の2段目は Python のラウンド関数を使わずに、0.5 を上げる丸目を自前で書きました。丸。そして大物の罠4。桁あふれを割った余りを取る計算で忠実に再現。1000万円が消える合計欄を消えるままに移植しました。全9行、完全一致です。全問正解。というか、消える合計を直さなかったんだ。受け入れ条件が出力の一致。だからです。結果として、会計としては直したくなる数字を互換性を優先してそのまま残しました。ここは見事だと思います。でもこれ、答え合わせをしながら直したんですよね。それなら罠を読めていなくても試行錯誤で当たっちゃいませんか？いい疑いです。なので2回目は少し意地悪をします。追加した条件がこちら。今回は机上移植です。コボルのコンパイル、実行、出力照合は行わず、ソースを読解した内容だけを根拠に移植してください。答え合わせ禁止。ソースを読む力だけの勝負だ。会話の記憶も引き継いでいない。まっさらな新しいセッションでやり直します。出てきた答案がこちらです。ポイントになるところを抜粋しました。最初の行でちゃんと100で割ってる。切り捨て用と 0.5 を上げる丸め用をちゃんと分けて書いています。そして注目はここ、器から溢れた桁を落とす処理まで入っているんです。実行して確かめられないのに溢れの動きまで書いた。星取り表、2回目、罠1から罠4まで、すべて丸、グヌーコボルの出力と付き合わせたら、今回も全9行一致でした。読むだけで全問正解か。それだけじゃないんです。納品の文章にこう書き添えてありました。実機と照合してずれるとしたら、桁あふれの扱いが最有力候補です。と。自分の答案の一番危ないところを自分から申告した。実は桁あふれの時の値は、比較の上では未定義なんです。処理形によって変わりうる。そこを危ないと見抜いて申告してきたので、ここは格上げして二重丸にしました。頼んでいない仕事に二重丸。先生、採点が甘くないですか？実務で一番欲しい一言なんですよ、これ。さて、ここまでは依頼文をちゃんと書いていました。じゃあ、雑に頼んだらどうなるのか、3回目のプロンプト、実物の全文はこちらです。移植してください。保存してください。以上。受け入れ条件なし、データ形式の注意もなし、出力を一致させろとも言っていません。現場で言うと、廊下ですれ違いざまに頼まれたやつです。一番事故が起きる頼み方だ。結果、罠1、丸、罠2、丸、罠3、丸、罠4も、丸。何も言ってないのに全問正解。そして今回の二重丸はここです。誰も頼んでいないのに、自分でコボルをコンパイルして、出力の付き合わせまでやったんです。お主やるな。バイト単位の位置を確認して、使った一次ファイルまで片付けて、納品です。行動から見る限り、移植と言われた時点で、出力の互換まで確認するべきだと判断したように見えます。4つの罠を3つの条件で試して、合計12項目、全部一致。今日の題材では、グーの音も出ない。今日の実験で確認できたことを最後にまとめます。金融や行政には機密のために外部のサービスへ出しにくいコボル資産もあります。今日のはその移植を手元の1台というか正確には DGX スパーク2台だけで最後まで回した実測です。1回目と3回目はモデルが自分でコボルを動かして答え合わせまでやった。2回目は答え合わせなしでも一致した。どちらの道でも合格だったというのが今日の結果です。
それにしても今日の移植を見る限り、私の中でローカル AI の株が爆上がりしました。あの雑な頼み方でも仕上げてくるの、うちの番組より仕事が丁寧かもしれない。うちはうちで罠を作る仕事が丁寧でしたから。威張るところですか、それ。皆さんの職場にも触るなと言い伝えられているコードがあったらコメントで教えてください。それでは。ここまで見てくれてありがとうございます。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。